頸椎の損傷を、はい、こう狙った当て方ですね。八極拳は今肘だけというイメージからちょっと。八極拳は腕も武器だ。その威力の裏に驚くべき鍛錬がありました。宮平保先生が明かす中国武術の鍛錬法。そしてこの動画の最後にビッグなお知らせがあります。必ず最後まで見てくださいね。宮平先生、はい、これは一体何事でしょうか。そうですね、あれブロックですよね。実はこれはいわゆる現在今このコロナの感染状況に関係してましてね、実は道場は鉄砂掌という砂に砂鉄を含めたこの袋を叩くんですが、それとすごく音が響いてしまうんですね。響いてしまうので今は窓を開けてなんていうんですか、通気を良くして練習しないといけないということで、鉄砂掌とはちょっと鍛える部分というのはちょっとニュアンスは変わるんですが、あまり音が出ないと言いますかね。それで鉄砂掌の代わりとして今ブロック打ちをやってますね。じゃあ今日は鍛錬、そうですね、道場でいろんな鍛錬法もやっておりまして、道場ではいわゆる体の外側を鍛える、中国武術専門用語でいうと外功という外功ですね。で一方では内側を鍛える内功といろいろありますけど、ちょっと外功の部分ですね、いろんな鍛錬をしている。打たれ強さであったり、いろんな鍛錬している、そういったのをいくつかじゃあご紹介します。こういう鉄棒なんですけど、こういう中が詰まったやつですね。はい、こう詰まったやつです。はい、詰まったやつですね。本当だ、詰まったやつ。でこれを表面的に鍛えるというよりも、相手の骨ですね、骨に響かすようにというようなこの意識で、決して腕を硬くするとかっていうことではなくて、相手の皮膚、筋肉を超えて骨自体を打ち砕くというイメージで練習になります。ちょっとじゃあ、紹介しますね。じゃあ違うのやってみましょうか。今のは、見てもイメージができるようにちょっとこういう部分への打撃ですね。少しやってます。こういう部分ですね。こういった部分への打撃です。こういう打ち込みですね。拳のどのあたりの部分で打って、そこなんですね。部分ですね。ちなみに彼らよく鍛錬してますので、ちょっとこんな感じですね。こんな感じですね。もうこれが日常ですね。次前腕部の打撃だと思いますね。しっかり持って。黒ベルトでも僕はよく八極拳を紹介させていただいていましてね、八極拳イコール肘打ちのイメージがどうしても定着しがちなんですけど、八極拳って実はこの肘だけではなくて、突きもそうですし、小手もそうですし、肩、体当たりですね。あと低いですけど蹴りも使います。いろんなのを使います。で今鍛錬でやりましたこの前腕部でのこの打撃、これも非常に実は大事でして、例えば相手の目つき、キュッてキュッて、そしてこうですね、この後頭部への打撃、先ほどやった鍛錬のこの動きですね。動きです。この後頭部への打撃ですけど、やっぱりなんていうのかな、打撃だと相手が当然ですけどミットが飛んでいってしまう。これはある意味力が逃げていくんですよね。逃げていくので、僕が説明したいものとしては、振るのももちろん効くんですけど、
一方で押さえ込んで打つと逃がさずに打つわけですね。まあ、例えばペットボトル持ってたら分かりますけど、ポンポンと押すと多分飛んでいくんですが、押さえてこう潰すという形ですね。ちょっとですので、さっきで言うと目つきが入った、こう球場入ります。そして後頭部への打撃、そして押さえて打つという形です。逃げずに打つと、こういった打撃ですね。はい、押さえ込んで打つと、はい、押し潰すという形ですね。でもう一方では押さえてあえて打たないっていう打撃もありまして、押さえて打つのも強烈、しかしあえて押さえない、まあ、肩というか背中というかその辺を押さえて打つ打ち方もあるんですけどね、これちょっとどういう効果があるかってちょっと人間の体相手ではちょっと表現しにくいので、私もちょっと人形をお願いします。これはまた前道場の練習で、ちょっとしゃがんでもらっていいですか。で、先ほどのですと押さえて打つですね。はい、頭を押さえて打つと、これも当然強烈なんですけど、先ほど言った肩を押さえて打つとどういう形になるかというと、こういう形になります。ここですね。頸椎の損傷を、こう狙った当て方ですね。こうですよね。ですね。はい、という当て方。これも前腕と丹田の。非常に危ないですから。危ないですね。まあ、八極拳は今肘だけというイメージからちょっと。これも八極拳の技術の。はい、鍛錬法としては何拳法の鍛錬ということではないんですけど、八極拳ではまあ前腕部もよく使いますと。で、そういった非常に危ない方法もあるということですね。これ相手を押さえて、まあ、逃がさないようにして打ち、まあこう潰すようなイメージと、もう一つはあえて頸椎の損傷を狙った打ち方ということですよね。相手を押さえているってことは、それだけ相手と接近しているということですよね。そうです。だから接近の中でのやはりその技術っていうのがやっぱり重要っていうことですかね。そうですね。やっぱりこの部分で打つということは、相手がそこにいるという前提、まあ当然離れた状態からこう潜り込んでいくんですけど、はい、この部分ですね。でやはり体幹に近いので、まあ、体当たりとまでは言いませんが、まあ、かなり体重がこう乗っかりやすいということで、はい、強烈な。なんか接近してこう手刀とか、まあ、鉄槌とかはなんとなくこうイメージしやすいですけど、まあ、空手とかでも接近した状況で前腕を使うっていうのは、意外になんかちょっと新鮮という感じはしました。難しそうですね。なんかそういう技術が、まあ、慣れれば結構組手では彼らは、はい、出てくると思うんですけどね。意外に便利ですね。じゃあ鍛錬の続き何かやってみましょうか。そこから、この部分ですね。はい、そして今度は、まあ、こうイメージしても痛いと思うんですけど、いわゆる人間のこの部分ですね、手首、内側。はい、そこで打つんですか。そこを鍛えます。痛いですね。これちょっと初心者の方にはちょっと難しいかもしれません。ちょっと肘打つのもいきましょうか。肘もですか。はいはい。肘をちょっと打ち下ろす。この肘この部分ですね。これは。これ痛そう。これどういうイメージか、大体イメージできます？どういうふうな使い方。まあいろんな使い方ありますけど。相手の背中を打ったり、とかもあるけど、まあ、例えば例を出しましょうか。今の分かりますか？なんか今山下先生リアルに痛そうな感じ、リアルにっていう感じです。こう点と点を当ててるというよりも、この足を少しちょっと足角度を上げて、このちょっとこう滑らしていくような角度を作って待ってるんですね、この肘が。待ってる。はい。で相手が思い切って蹴るとこう、はい、ここに当たるように。ただこう表裏一体なのでこう気をつけないといけないのは、ちょっと内側来ると、例えばテーブルとかにガンとつけるとキンってなるしびれる部分がありますから、そこではなくてそのすぐ横にある、まあ、人体の骨の中で一番硬い部分、
そこを当てたりしますね。でしかもただ待ってるだけじゃなくて、まあ、やり慣れてくれるとね、少し相手の中に打ち込むような感じですね。ですからイメージとしてはまあ、コンクリートのこの角ですね、こういう角を思い切って蹴るような感じですね。蹴れば蹴るほどダメージが大きいと。防御のための防御っていうのはうちはあまりしませんので、そういった。これは肘をこう打ち下ろしてるわけではなくて、いやいや違います。待ってる。待ってるというか、はいはい。通常のこの下段のローのこのまあ普通に蹴ったりとか、これだけだとちょっともったいないので、せっかく相手がいいものをくれてくるので、それをまあどうやって壊すかということですね。それで肘をやってるという形になりますね。それでゆっくり本当当てなくてもどんな感じでゆっくりやってもらうんですか。当たっていく。当てがきれいに当たっていく感じですね。はい。でもなんか普通に考えると山城先生の方が多分体重がまあ重いと、重い人の蹴りが来ると、やっぱこう小柄な人っていうか、ちょっと細身の人はバンとこう押される感じがするんですけれども、その辺の重心の安定が結構すごいなと思ったんですけど、はい、やはりまあなんか立ち方のコツとかあるんですか、今のは。押されない。そうですね。まず力を入れずにこうリラックスする方がこうどっしりしますから、少し沈めたような形でまあ余裕を持ってこう待っておくと。で滑ってきて自然にこっちに来てくれるという形になりますね。はいはいはい。まあさっきのこう肘を鍛錬やってましたけど、あれがあると説得力がすごいですね。まあもちろん用法としてはこれだけの用ではないんですけど、いろんな応用にも使えますけど、まあその一環ですね、一つですね。でもやっぱ一つ思うのは、肘も硬いですけど、すねも硬い。すねも硬いんですが、まあ形状としてすね、まあ一応こういう長いですよね。で肘はこう三角の頂点というかこう尖ってるので、じゃあ勝負したらどうなるかということになると思います。はい。よく空手でも V 鍛錬って言って、まあすねをこうビール瓶で鍛えたりとかありますけど、まあ肘も巻き藁でやるのは見たことありますけど、あんな鉄の棒に肘をこうやるのは、これは宮平先生の道場オリジナルなんですかね。そうですね。はい。もちろんこの肘を当てるっていうのは、例えばこういう普通にこう壁とか、壁とかでこう打ってこう鍛錬できるんですけど、まあね、みんなで一緒にこうやりやすいように、まあ、鉄パイプを使ってやってる。宮平先生ご自身も結構肘は過去に鍛えたんですか、そういうふうに。はい、多少やりましたよ。まあ、中国だったら木であったり、まあレンガの壁っていうのが多いので、まあ、レンガ壁とか、はい、心地いいですよね。みんなどうだろう。鍛錬やってたらね、心地いい、まあ痛いか。まあアドレナリン的なやつですか。痛いか。春樹さんどうですか、心地いいですか。あんまり痛いっていうレベルはちょっと超えたかなっていう感じがします。気兼ねなくこう打てるというか。じゃあ次は蹴りやってみましょうか。蹴りもよくやってますね。蹴りの鍛錬ですか。はい、蹴り、今度は蹴りをこう鉄パイプを蹴るわけですね。はい。いいですか。はい。気をつけて。改めてちょっとこれはちょっとですね、なるほど、本当に鉄の塊ですね。まあそうですね、完全に詰まったやつですね。ただそれはあくまでなんて言うんでしょうかね、こう物をこう割ったりこう試し割り用といったことでは一切考えてなくて、まあ人体にいかに効かすかですね。この相手がこう力を入れてこう防御する。興奮状態の状態であってもこの骨自体にこう響かせるようにというイメージでのトレーニングですね。さっきからおっしゃってるのが、その人体の筋肉の奥にある骨に効かせるっていう。そうです。表面ではなくて、脱力もこう応用して、この部分ですね。じゃあもうちょっと力抜いた方が重いですね。こういう感じで、骨に響かせるような打ち方ですね。これ僕結構痛そうな技って黒帯ワールドで見慣れてますけど、ものすごく痛そうに見えるんですけど、痛いですよね。
ですよねこれ。痛いですし、やっぱ重たくて、なんかその本当に表面的じゃなくて力が伝わってる感じが、必要なのが重みですね。これはやっぱり山城先生はその脱力を使ってる、加えてます、脱力とした上でのさっき鍛錬してる腕を打ち下ろしてると。なので部位鍛錬はこうなんていうんでしょうか、この部分この部位だけをやってるわけじゃなくて、当然今打ち方でもこう膝抜いたり、腰こう全部使ったり背中から使ったりという打ち方なので、見た目よりはこの重さとか、そういったのが受ける側は感じると思いますね。すごい説得力。これ以前でもこう紹介したことありますけど、婦人脚という切り方ですね。当然中国仏はシューズを履いた前提で蹴りますけど、鍛錬としてこう靴を脱いで、蹴る練習もやります。それをやることでこうなんていうんでしょうかね、靴にこう頼らず足のどの部分で打てばいいのかというのも自分で分かります。じゃあこのいわゆる上足底というところですかね、空手の。かかとに近いですね。かかとに近いですね。なるほど。この部分の方がこう胴体とこうある意味こう直結してますけど、この部分で重さで蹴るという。確かにかかとですね。なるほど。これをご自身ではこうシューズを履いた前提ですので、かなりダメージは少なくとも見た目よりは非常に大きいと思いますね。じゃあ鍛錬の続きでいうと、婦人脚の跡がつま先だっけ。OK です。スローで。なるほど。ここが当たってるんだ。そして、シューズ脱いでこれも蹴りますね。シューズも蹴ります。これも脱力して蹴ってるんでしょうか。そうですね。力を入れて蹴るっていうのはあまりないですね。なるほど。低い蹴りですけど、僕が以前紹介したことがあります甲州本試験という蹴りで、ディンティメというすねをですね蹴る、非常に地味なんですけど、非常に効果がある蹴りですね。こういう蹴りの鍛錬の時のこの注意するというか、なんとなくその足のこの裏というか、そこを鍛えているという意識でやるのか、それともその脱力っていうポーンとぶつけるような、そうですね、どういう意識という意識も当然あるんですけど、最初のうちはみんなやはり相手がこう鉄ですので、当然痛いで怪我をしながら、これ打ち方間違ってたかなとか、あるいは僕はあえて人体でやっぱり一番弱いところ、一番普段こう当てたくない弱いところでやるようにやってるんですけど、それ最初は当然みんな痛いんですけど、その痛みを知って、なんていうのかな、当然それを鍛錬でこう付け加えていくというのもあるんですけど、一方ではこう怪我をしない要素を理解するというか、こう間違った当て方をしない、というのをこう体感としてやっていくというのがありますね。さあお知らせです。なんと宮平保先生がプライベートレッスンを始めます。あなたも宮平保先生に直接習ってみませんか。申し込みの詳細は天行健中国武術館のホームページから。ワクワクしますね。 Everyone is a hero in 黒帯ワールド。黒帯ワールドでは誰もがヒーロー、もちろんあなたも。それではまた黒帯ワールドでお会いしましょう。